ビゴーがめっちゃいいタイプだ。 RJ。 あどうさいます。バイバーイ。 RJ、 ジャンレイ、 RJ。 さあ皆さん、今回3週間の旅ということになっていますが、たまに3年に伸びることがございます。ご家族に連絡を取りたいという方は今のうちにお願いします。では改めまして皆さん、こんにちは。こんにちは。それでは行きましょう。出発。まずやってきたのはアジェの森です。あちらに見えるのはモルフォ町、世界最大級の、蝶だと言われています。とても大きいでしょう。あの鳥、実はマネたちに空の飛び方を教えているんですよ。空を飛んでみたいって方、はーい。そんな方にはここで降りて、ワニと一緒に授業を受けていただくオプショナルツアーもございます。いかがですか。あれはアフリカゾウ。なんと家の中に花と大きな耳。彼らは視力があまり良くないために耳がとても痛いのです。左のゾウさんにパオンって挨拶をしましょう。せーの、パオン。ちゃんと答えてくれました。まあ、大変。あのゴリラピストル持ってる。皆さん、もっと驚いて。突然ですが、本日あちらのバナナを買い求めいただくと、生きたワニがついてきます。ちょっとスリリングなおやつを買いたくて。お子さんのおやつにいかがですか。見てください、雄大なアフリカ大草原。いろんな動物がいますね。こちらでは疲れたシマウマさんがライオンたちにマッサージをしてもらっていますよ。ジャングルは暖かいところですね。探検隊の皆さん、何か見つかったなら手を振ってください。それどころではなさそうです。でも尻振ってますね。あれジャングル語で知りませんという意味です。皆さんも足を使ってみてください。冗談です。ワニの兄弟、いつもお腹空かせてるんです。ほら、私たちを狙ってる。皆さん、美味しそうに見えちゃダメです。まずそうにグタッとしてください。グタッ、そうそう、もっともっとグタッ、上手上手ってください。私、実は爬虫類が大の苦手です。特にヘビがダメ。あの兄弟がヘビじゃなくて、ヘビがー隠れたかー。左耳を隠れて、動物は人懐っこそうに見えて、実はものすごく凶暴なんですよ。そんなの信じられない。よく聞いてください。危険な音楽さえ聞こえてくる気がしませんか。おー、ヘッポーヘッポー。大きな口開けて威嚇してきました。ボートがひっくり返される前に太鼓の音聞こえますかね。あれは先住民です。戦場面相で鳴らすんですが、彼らと仲良くなるには動物の真似をぜひすることです。こっち半分の皆さん、ゾウさんの真似してください。こっち半分の皆さん、ハリネズミでお願いします。そう、ゾウとね、ハリネズミだよ。いいぞいいぞ。あー、効果なかった。うわー、槍が飛んでくる。皆さん、槍が飛んできたらキャッチして向こうに投げ返してください。
勇気を出して進みましょう。怖いってさ、隣の人と手をつないでいてください。あ、そうすればいなくなるとき、一緒にいなくなれますよ。これは虎の鳴き声、もしかしてジャングルの守り神。みんなでガオーと言って答えましょう。せーの、ガオー。大丈夫だって。後ろのお席はまたがずに、はい、前か後ろを埋まりに行って、じじゅーっと行ってください。皆さんありがとうございました。楽しかった？嬉しい。また来てよ。よかった、夜もね。